ちゃう。こんにちは。さあ、ゆたかさん、はい、まあ、ちょっと、まあ、振り返り的なことになるので、はい、日数的にはちょっと遡るんですけど、はい、まあ、オープン戦が終わって各チーム、まあ、順位が出ましたけれども、はい、まあ、1位が西武で、まあ、12位が巨人ということで、パ・リーグ強いな。なんかやっぱ西武が1位だし、2位がソフトバンクだし、まあ、そうですね、まあ、強さが際立ってるというな、交流戦みたいな感じもしないもないですけど、うん、はい、ざっとこの順位見て、はい、なんか率直な感想ってありますか？まあ、巨人がやっぱ最下位っていうのがすごく気になるし、はい、勝ちきれないっていうところがあるよね。2勝しかできなかった。そうそうそう、はい、どう感じる、ファンとしたら。いや、焦りますね。なんで？いや、勝てないから、あれ、このままじゃあシーズンもこんな感じになっていっちゃうのかなと。開幕が決まってないじゃない。そうですけど、まあ、開幕自体が、まあ、開幕できるのかって今とこなんですけれども、うん、大丈夫なのかなって。え、何が心配？何が心配？勝てないことが心配か。勝てないことです。まあ、あの数字だけ見て、まあ、確かにさ、過去のオープン戦で最下位を食らったチームっていうのはさ、はい、優勝できてないんだよね。ああ、じゃないんだよ。そういうのやっぱありますよね。いや、 やっぱあるし、現場にいるとさ、最下位ってやっぱ気分のいいもんじゃないしね。そうです。ただ20日から通常通りの開幕だったらものすごい不安だったと思うけど、はい、全く心配する必要ないというのは、うん、一つの数字が表してるんだよ、はい、ジャイアンツでどういう野球やる？ジャイアンツでどういう野球、うん、バッターとしたら、そう、つないで点を取るっていう野球よりも、うん、やっぱこうホームランということでしょう、はい、でも12球団で一番ホームランを打ってるのがジャイアンツなんだよね。16本という。本当だ。だから俺は全然この数字が、はい、まあ、例えば一桁で各球団より何本か打ててないとかになったらちょっと心配なんだけど、はい、ジャイアンツの野球って打率とかチーム打率とかいうよりもホームランで勝つチームなんだよね、はい、歴史上見ても、はい、でホームランが出なくなって負け出すという、はい、そういうところがあったんだけど、ホームランを打ってるから、はい、まあ、別にいいかなって俺は思ってるんだけどね。あ、そうなんですね。逆にあ、だからいわゆる巨人がこのホームランの数が少なかったらちょっと心配だけど、いや、もう深刻だよ。深刻だけど、まあまあホームラン出てて、はい、そんでホームラン打てる バッターを下げて、はい、若手の小粒な選手たちが出ていくじゃない、うん、はい、というところで逆転は食らってるけども、はい、逆転食らったり点が取れなかったりとかいろいろしてるけども、はい、まあ、ホームランがスタメンずっと並べてて、うん、ずっと9イニング出しとけば、はい、この数字がもっと上がるよね。まあ、各球団もそういうことは言えるんだけど、うん、でもジャイアンツが一番でしょ、ホームランの数ではね。16本で一番ですね。そうでしょ、はい、ただやっぱ心配はピッチャーだよね。ちょっと打たれてるんですよね、防御率、メルセデスがちょっと遅れてるとか、はい、まあ、先発ローテーションを組もうとしている人間が、はい、まあ、そこで投げられなかったりだとか、まあ、中継ぎがちょっと崩壊したりだとか、まあ、いろいろそこら辺が心配な点はあるんだけども、はい、野手に関しては全く心配しないんだけど、はい、俺はオープン戦で結果が残せたチーム、はい、でもやっぱバランス崩す時あるし、うん、その DeNA になった初年度なんて、はい、やっぱオープン戦の成績って良かったんだよ。いや、もう勝ち癖をつけなきゃいけないとかさ、そういうことで、はい、もう勝ちに行ってたんだ、はい、でも終わったら最下位だからな。だから、まあ、分かんないんだよ。でもオープン戦で、はい、まあ、打った人っていうのは、うん、その年はある程度いいよ。あ、いいですか、うん、だからちょっと打った人は誰だ、はい、個人の成績で見ていくと打率が阪神の大山選手が1位、はい、378なんですよ、ね、首位打者だよね。はい、そうです、はい、で2位がロッテの福田選手、はい、で3位が、西武の山川選手。あ、だからこの3人っていうのは、はい、大体シーズンに入っても、はい、打つよ。あ、今年の状態がいいっていうことだよ。あ、そうなんですね。しっかり仕上がったということだよね。はい、で、続いてが、打点ですね。打点は DeNA の佐野選手、うん、はい、で、続いてバレンティン、ソフトバンクのバレンティンに巨人の岡本和真選手、はい、まあ、佐野が新4番ということでね、筒香の代わりに、はいはい、でこうやって打点が上げれたという、まあ、上げれる打順なんだけどね、4番というのは、はい、うん、でもその中でちゃんと結果を出してくれたっていうのは、はい、DeNA にとってはすごいいいことだよね。そうですね、うん、であと
顔ぶれ見てもホームランが1位が巨人の中島選手で、はい、でまあオースティン選手、そしてオリックスの T 岡田選手と、はい、この何でしょう、ホームランはちょっとベテラン勢というか、なんかこう去年までなかなか調子が良かった選手が打ってる、まあ、だからなんか中島もバッティングのスタイル変えたしね、はい、構えとかを、うんうん、でそれで結果が出てきたというのは、はい、一つの好材料だし、はい、で T 岡田、はい、T 岡田がこれうまく絡んでいけると、うんはい、オリックスっていうのは点を今年は取れるかなっていうふうに期待できるよね、うん、そうですね、見てると、うんうん、あと気になったこうあります、まあ、ピッチャーだよね、ピッチャー、うん、まあピッチャーも防御率だな、防御率1、うん、ロッテの種市投手、ああ種市はね、はい、成長過程にあるよ、おいいピッチャーだよ、あじゃあで去年もある程度実績を残したけど、はい、今年はさらに期待できるよね、楽しみですね、はい、で2位はヤクルトの小川投手、3位巨人の菅野投手と、はい、まあ、この辺りはもう、うん、あの開幕投手って言われてますね、まあ、そうだね、まあ、ただ小川は、うん、昨年ちょっとフラフラしたところがあって、はい、あまり結果出されてなかったんだけど、はい、今年はいいみたいよね、いいですよね、で菅野も体はいいみたいだし、体が万全であればある程度の成績はちゃんと収められるよね、はい、だからまあそういうことからすると、うん、まんざらそのオープン戦の結果というのは、はい、まあ、チームはともかくとして、うん、個人では働けるような選手がこう見えてくるという、うん、はい、そういうところがいい、そうですね、だからこのチームの順位表だけを追っていくんではなくて、うん、個人の成績を見た方が、うん、これはよりその年にどういった選手が活躍するかということにつながってきますね、まあそうだな、うん、ただ気分は悪いよ最下位だとたださ、俺ジャイアンツの選手たちって常に見られてるっていう感覚があるのね、はい、もうとにかく勝たなきゃいけない、うん、でも、うん、開幕が見えない、うん、観客もいない、どこをモチベーションにやったらいいのっていうのが、はい、だからこの前ねじっくりまあ、仕事でジャイアンツ戦見たんだけど、うん、はい、これ開幕してたら抜けるなっていう打球が何本もあるのよ、それはどういうの、それ何かっていうんだ、気持ちがもう一つ入ってないんだよね、あお前リハーサルやるっつってさ、さあこんにちはおはようございますって言える、絶対やらないです、だから順番の時に、うん、あおはようございます、あこうそのタイミングでいいよ、この流れでいいよっていうことなんだよ、うん、見てると、あ乗ってかないですね、だから本番になって気持ちが入ったらおはようございますって言うじゃない、はい、そこを待ってるような大人なチームなんだよ、もう一つ感じたのは、はい、レギュラークラスとやっぱ控えの差があるね、うん、だから焦らない、だから気持ちも入れない、うん、でも他のチームっていうのはさ、ソフトバンクなんかさ、はい、いい例で、はい、ずっと競争じゃない、チームの中で常にそうです、ね、そうでしょ、はい、だからやっぱこういう結果も残ってくるよね、なるほどね、で西武っていうのはやっぱこう、はい、防御率を見てると2点台なんだよね、はいはい、でやっぱこうチームの課題、ピッチャーというのが、うんうんうん、もうそういうものがしっかりこう競争して現れているという、なるほど、だから巨人はやっぱ競争というよりもやっぱいつ気持ちを入れるかっていうことが、うん、問題なだけで、はい、だから気持ちが入ってないもん、やってるようには見せてるけど、うん、見てたら分かるってごまかすなみたいな、あ分かるんですね、うん、でも入らないよなっていう気持ちも分かるから、だからこういう結果になってると思うけどね、だからそうですね、本当西武はねずっとそのピッチャー課題ピッチャー課題って言ったら、そこに十分だから2点台だもんね、防御率が 2.62 なんですよね、そうでしょ、うん、そうですよね、まあ、ソフトバンクなんかバランスがいいよね、はい、2点台の防御率に2割7分3厘のチーム打率という、だからここはもう本当にチームがもうベンチも含めてもうね、オープン戦というよりもソフトバンクはもう公式戦いつ始まってもいいような状態がみんな続いておかないと、うん、もう出遅れるからチームの中でですよね、だからその個々がもう常に緊張感を持ってやってるってことの順位の表れですし、阪神はもう必死だよね、ただ防御率がこの 4.42、うん、ちょっと意外だけどね、投手力から考えると、うん、はい、だけどまあ阪神はやっぱ必死にやってるっていう感じがするよね、オープン戦の時から、うんうん、で楽天はやっぱ補強した選手たちがある程度こう結果を残してるという、うん、そうですね、うん、だからそうやって見ていくと、うん、やっぱジャイアンツは最下位なんて心配だけど、はい、そんなにね深刻になる必要はないよ、ないですか、もうね役者が揃ってる、役者っていうのは、はい、ランスルーの時とか、うん、カメリハの時に全力で行かないでしょ、行かないでしょ、うん、はい、
プレーボールって開幕がかかった時から気持ちがパーンと入ったら、うん、全然数字はひっくり返る、うん、2勝10敗4分け、はいね、これが10勝2敗ぐらいになるから、ただあとはやっぱちょっと心配なのはピッチャーだけどね。そうですね、巨人ピッチャーがピッチャーが多少弱いね、やっぱ山口の穴をまだ埋められてないっていう感じがする。そうですよね、不安定な部分ありますもんね。いやでもあれじゃないですか、今ご覧になってる方の中で巨人ファンの方とかはすごい安心したんじゃないですか、ちょっと DeNA 言えよみたいなね。まあ、DeNA5 位なんですけどね、防御率は 2.80 で、うん、どうですかこの数字、打率2割6分5厘。あ、もうちょっと上がってくるね、打率は。打率上がってくる、うん、防御率どうですピッチャーの。あ、いいと思う。おい、やっぱバランスがいいもんチーム、ただあと守備が問題だけどね、どこをどう配置するかによってちょっと変わってくるけど、うん、あそこは打って勝とうとしてるチームだから、はい、だからまあ大丈夫でしょう、ね、うん、あと日本ハムがなかなか練習試合オープン戦の最初勝てないって頑張ってたファンの方々も、まあ、結局、まあ、6位というか、うん、で、ね、順位、まあ、巨人と組んだからね、オープン戦も。そっかそっか、まあ、どこでやるかによってもやっぱ変わるから。なるほどね、うん、調子の悪い巨人にはどこだって勝ってたでしょ調子悪いとか、まあ、そうそうそう、ね、本気度がまだちょっと入ってなかったね、うん、まあ、日本はもう競争が激しいから。そうですね、だから必死にやってる選手がたくさんいるけど、そうです、ね、まあ、巨人はスタートの選手っていうのは必死にやんないんだろうね、まあ、そうですね、チーム自分の調整だから、うん、はい、で変わった若手がどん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 必死にやるという、うん、姿は美しかったですね。うん、まあ、あんまり今年の場合は、はい、今年の場合はあんまりオープン戦の成績にこだわる必要はない、うん、で巨人はホームランをちゃんと打ててるという。そうですね、はい。